上手。コロちゃん最近よくおしゃべりするね。おじちゃんもね大好きよ。びっくりしたね。びっくりしたね今ね。ごめんね。ごめんねびっくりしたね。朝から2人をびっくりさせてしまったトゥータンと今日も可愛い2人でした。